2020年5月18日月曜日11時51分です。こんにちは。はい、今の合流は、舞原ジャンクション北陸道からやってきました。舞原ジャンクションで、大阪方面に向いて名神高速に入りました。西向き名神高速大阪に向いて帰っていきたいと思います。まあ、最後まではやりません。大津京都東ぐらいまでやろうかな。京都東までやります。よろしくお願いします。407キロポスト多賀サービスエリアまで11キロって書いてたかな今。これ右車線カラーコーンずっと置いてて規制されてます。これは、本日から始まりました5月の18日から5月30日まで名神集中工事ということで毎年やってるやつです。これのおかげでずっと名神一車線になります。なおこの一車線区間というのは制限速度50キロに規制されております。普段の80キロとかではございません。ご注意ください。はい、上り坂です。スピード低下にご注意ください。412キロということで西宮の方に向かってどんどん数字増えてまいります。
東京の方がゼロですね。ポストあたりに彦根だ出口があるかと思います。会社のやつじゃないんですよ。会社のやつはね、ちょっとコロナが蔓延してるから病院行ってる場合じゃないっていうことで、春の健康診断ちょっと今中止というか延期になっとって、再開の目処が立ってないんですけども、私個人ちょっと肝臓とかを血液検査で検査ずっとしてますので、ちょっと伸びすぎるんで肝臓がやばいって、病気だからとかね、熱がありますとかそういうことで肺炎になりましたとかいうことじゃないんですけれども、そういう病気ではないんですが、明日病院行ってまいります。ね、今コロナで大変やって言ってる時にわざわざ病院行かなくていいだろうとは思うんだけれども、病院の方に電話かけて問い合わせしてみたところ、別に大丈夫ですよということで、予約取ってきてくださいということでおっしゃってましたので、それ行ってまいります。だいぶね、この春のコロナショックで自粛生活というか、コロナのせいで太りました。だいぶ多賀サービスエリア 417.5 キロポスト12時1分になりました。血液検査する1日前にね、おやつちょっと我慢したりとかするくらいでは何の効果もなさないとは思うんですけど、ね、418キロポスト、家帰ってからもね、なるべく晩9時以降は
食べないようにするとか、こうね、あの今日ぐらいはお酒ちょっと飲まないでおこうかなみたいな、我慢できるかどうかですけどもね。毎日飲んでても最近あの休肝日がないんですよね、肝臓を休める日が。主にあのビール、まあ、最近ビールですね。ビール飲むんですけども、まあ、ビールだけで物足りないので、どうしてもあの最近ワインですね、赤ワイン。去年ぐらいまではあの焼酎ずっと飲んでたんですけど、419キロポスト赤ワインのね、あのフルボディのあの渋い、あの辛口の渋いやつが好きなんですけどね。甘みとかはいらないっていうかね、どっちかというと。はい、このようにあの何気にずっとぼーっとこう走ってますけれども、ずっと工事してないでしょ、これパイロンばっかり立ってて。これがね、延々とあの何百キロと続くんですよ。んで追い越しができないでしょ。だからあのこんな50キロの規制になってるのもありますけれども、急いでる人からしたら別に、あのね、50キロしか出されへん高速道路なんか、その満額払いたくないわみたいな気持ちになったりもするんですけれども、スピード半分しか出されへんやったら半額にしてくれよぐらいの感じあるかと思いますけれども、そういうことはございません。まあね、そんなん言い出したらもう通行止めとか、なんかあの自己渋滞とかハマったら、あの時は金なりと言って、もうあの時間かかったじゃないか、どないしてくれるんだって、弁償してくれみたいな、時間を弁償しろみたいなことで金返せぐらいの感じになってしまいますよね。で高速道路、ね、こうやって工事してて車線規制されて不便やからといって別に安くもならないし、抜くこともできないし、まあイライラするのが嫌やったら別の道通れということなんでしょうね。古藤三山パーキングエリア3キロ、黒丸が10何キロだったんですか、見落としました。制限速度50キロと書いてございます。 421.8 キロポスト12時4分。会社はあれです、あの80キロの道路であっても100キロの道路であっても高速道路は76以上出してはいかんのですよ。もしくは万が一あのスピード出ちゃったよっていうことで77キロとか出てしまった場合、4秒以内にそれやめないと、あの始末書書いてあのボロクソ怒られるんで、ね。まあ、うちの会社のルールとして、あの国が80キロ出してもいいよって言ってるのに、うちの会社的には76キロ以上出してはいけないということで、今現在、72キロでオートクルーズかけておりますっていうことは、はっきり言うたらいかんか、内緒ですこれ一応、制限速度50キロとなっておりますので、50キロという掲載でお送りいたします。424キロポスト、これが何だっけ、タガじゃないわ、
道三山パーキングエリア。この先合流があります、注意してください。道三山パーキングエリア、便所と自動販売機ぐらいしかないか。しかし一応50キロの速度制限ということで50キロで走っているという掲載にはしておきます。大見富士とか言ってなんか山が富士山みたいな、その反対方向やったら見れるのか。ジャングルの中、ワニがいっぱいいるジャングルの中を通って温泉
つかね、あのスーパー銭湯みたいにいくつか風呂が、浴槽が、大浴場みたいなやつがあるので、それに入るみたいな、そんな施設やったかと思うんですけれども、ターザンタオルとかってね、あの売ってたんですよね。あれこう腰にあの紐で巻きつけて結べるようになってて、ターザンタオルを腰に巻いて、それであのジャングルの中を歩いて風呂入りに行くみたいな、そんな感じのレジャー施設やったかと思います。閉鎖せずにね、あの残してほしかったですけどね。431キロポストです。いや
嫌な感じでございます。吹田から岐阜羽島まで5月の18日から5月30日までというふうに今上りが出ておりました。春なんてね、あのフロントガラス、あの虫がいっぱいへばりついて窓も汚くなっておりますけれども、まあ、天気だんだん下り坂、曇ってきまして、もうあとね数時間経たないうちに雨が降ってくるんだと思うんですけれども、まあ、これぐらいの天気の方がドライブの予習の動画の撮影に関してはちょっとあのカメラの都合で撮影しやすいかなみたいな、まあ、曇りの方が私はありがたいですね。ワイパー動かさんでええし、その眩しいことないし、ほんでいろんなもの映り込むわけじゃないしということで、まあ、カメラというかその動画撮影のコンディション的にはこれぐらいの天気がありがたいです。37.6キロポスト、黒丸パーキングエリア。黒丸はね、反対車線はセブンイレブンやったっけ、こっち側の車線はないんやったかな、多分ないですね、こっち側車線はございません。この先合流があります、注意してください。あったらごめんなさい。一応カーナビには書いてないんですよ。パーキングエリアにコンビニのマークがついてないんですよ。で、私のこのね会社の車のカーナビ古いんで、反対側車線は黒丸パーキングローソンがあるっていう風になってましたけれども、実際パッと見渡したところローソンがなくてセブンイレブンになってました。なのでちょっともうカーナビ、古いカーナビやったら間違っても、そういうこともございますので、こちら方向も西行きの方もコンビニ新しくできてたらちょっと分かりませんけどね、はい、439キロポストです。12時19分になりました。好きかというとお米が好きです、まあ、品種的にはねコシヒカリとかミルキークイーンとかなんか、あと何やったかな水鏡やったかなんかいろいろありふれた品種ではあるんですけれどもね、なんで同じコシヒカリでも滋賀県で作ったら美味しいのかなみたいな、その辺はちょっと謎でございます。精米が上手なんだな、何やろ、どういうことやろ。まあ、コシヒカリとかやったらでもあちこちで作ってるんですけどもね、まあ、441キロで南門スマートインター出口、スマートインターは20キロで通過ではございません、一旦停止してください。そして ETC はカード持ってるだけではダメです、車載機にちゃんと突っ込んどいてください。現金の方はご利用になれません。それがスマートインターでございます。はい、蒲生のスマートインター入口合流 441.6km ポストあたりです。12時21分になりました。まあ、コシヒカリとかもね、山形とか新潟とかあの辺でも作っていくであろうし、ね、まあ全国的に作ってますよね。コシヒカリは九州とかでも作ってるかもしれないしね。九州は何だか絹光とかが多かったっけ、ちょっとサラッとした感じのもちもちじゃないやつね。
の光やったっけ、何やったっけな。まああの滋賀県は近江米は、まあ、コシヒカリ自体を作ってるというよりはコシヒカリ の改良品種みたいなことで、ね、あのミルキークイーンとかと何やったかな、まあ、コシヒカリを先祖に持つような石を込めたくさん作ってらっしゃるんですよ。竜王4キロ、一等15キロ、京都44キロです。兵庫県とかも結構あの米作ってるんですよね。けど兵庫県のコシヒカリと滋賀県のコシヒカリでちょっとね味が違うんですよね。まあ、品種は同じなのになんで違うんかなみたいなことで美味しいなと思います。どうかしたら本場の新潟とかよりうまいんじゃないかな。そこまでちょっと、ね、褒めちぎってしまったら滋賀県から何かいただきたいですけど勝手に CM しておきながらコマーシャルメッセージをお伝えしながら金だけ要求するみたいな、そんなことです、ね、申し訳ないかな。兵庫県はねあの、まあ、いろんなあのお米作っておられるけれども、まあ有名なやつが山田錦っていうあのお酒ですね、日本酒 あの原料、あの お米をどこやったかな、加古川とかあの辺かな、三木とか小野とか、小野まで行かへんかな、三木とか加古川とかあの辺りで山田錦がいっぱい作られとったような気がするんですけれども、思いっきり山の中ですけど、淡路島とかもコシヒカリとか作ってたと思いますけどもね。滋賀県はお米美味しいんで、もっとなんかあの耕してもらってもっといっぱい作ってほしいですけどね。日本国の我が国の食料自給率は 30% ぐらいしかないらしいので、70% は食品みたいなも大事なものも輸入に頼っておるみたいなことで、今回のねコロナ騒ぎで分かったでしょ、あのマスク一つ取ってもその輸入しておると、もう日本で自分たちで作れるもんは国内で生産しろよっていうことですけどもね、何でもかんでも輸入して買った方が安いみたいな、作るよりも買った方が安いじゃないかみたいなことで、外国に生産を依存しておるから国内で作らないから、こうやってねあの伝染病が蔓延してとかであの海外から品物が入ってこないよっていう事態が発生してしまった時に、何ヶ月もにわたってあのマスクが手に入らないとかこういう事態が起きました。そうだ、昨日ね久しぶりにスーパー行ったんですわ。スーパー行ったらあの何ヶ月かぶりにマスクあの大量に山積みされておったんで、あの数量制限ございませんので、お好きなだけお買い求めくださいって、もう大量に山積みされておったんで、私も一つだけ買ったんですけども、5枚入りでね、400円ぐらいだったから、1枚80円ぐらいかみたいな、かなり高い買い物しましたけどもね、50枚入りで4000円で買うのとまあ一緒かも。はい、446.9キロポスト、447キロポストで12時25分、竜王インター出口、はい、すぐさま竜王インター入り口がございます。でも5月やからサツキじゃないか、ツツジかな、ツツジが綺麗だったですね今ね。ツツジを見たらあの花の蜜チューチューしたくなりますよね。たまに虫が入ってたりしてね。447.5キロポスト、12時26分、竜王インター入り口からの合流です。何の話やったっけ。448キロ
ルポスト。草津ジャンクション17キロ、京都38キロ、亀山読み切らんかったね、はい、時間読みの方行きます。立東10分、京都南35分、吹田まで60分、吹田まで1時間か、そこから30分として1時間半かかるか、まだ、はい、五大寺のパーキングが3キロ、草津サービスエリアやったかな、17キロです。草津ジャンクションは新名神が新たにできました。新たにって言ってももう何年も経つんですけど、私ね、また個人的に新名神は1回しか通ったことないんですよね。3、4年前に箱根に行くときに名神の方から新名神に入って、それで伊勢湾岸道か中から東名高速入っていったと思うんですけど、1回だけ通りましたね、マイカーで。仕事では通ってないですね。450キロポスト、東京から450キロということです。名神高速は東京からの高速道路じゃなくて、ね、愛知県の一宮か、あの辺りで小牧か春日井かなんか、あの辺りだったと思うけれど、東名高速かなんかに切り替わったでしょう。なので450キロもないはずなんですけどもね、まあ、一宮から西宮ぐらいまでの間で、せいぜい300キロもないか、200キロぐらいの道路かなみたいな、そんな感じだと思うんですけども、キロポストは一応450キロで、かなり長いですよね。450キロポスト、知らないんですけど、
54.5 キロポストあたりで安川を渡ります。湖南市の春日インター降りたところにあるおばあちゃんの里とかいうね、道の駅寄ったんですよ。産地直送のその野菜とか新鮮煮立て卵みたいなあんなん買いたいなと思って寄ったんですけども、新型コロナウイルス蔓延のため臨時休業とか言ってお休みでした。残念でした。わざわざ高速道路降りて寄ったのに空振り食らいました。なのでせっかく敦賀まで行ったんで、ちょっと干物でも一夜干しでも買うて帰ろうかなと思ったんですけど、また空振りしたら嫌やったんで、ちょっとねお土産屋さん行くのはやめました、今回。まあめったに来ないんでね、なんかのどくろとかあんな買うて帰りたかったんですけど、まあいいかね。まあのどくろっていうよりサバがいいね、ごっつい1本1000円ぐらいするサバがね、のどぐろちょっと骨がいっぱいあるし、食べるとこちっちゃいから食べるとこあんまないし、1本1000円ぐらいするね、トロサバみたいなあんなやつが美味しいんじゃないでしょうか。鮭とか美味しいですよね、魚ね。これなんだ、一等か、ちゃうわ。違う、さっきでしょ、今のやつ何やったっけ。458キロポスト日東インター出口、この先に合流があります。注意してください。はい、すぐ立て続けに立東インター入り口、12時35分変わらずで、キロポスト見えんのかな。 458.4 キロポストです。ここで車線規制、3車線が2車線になるということで、まあ追い越し区間があるということで煽られはせんかみたいな、それやったらいいわ別に。はい、このパイロン立ってるところはやはり制限速度80キロですけれども、規制がかかっていて50キロ、今現在工事区間中は50キロで走ってくださいということです。草津ジャンクションまで6キロとなりました。新名神亀山西ジャンクションまで52キロですね。1時間足らずでね、鈴鹿とかあっちの鈴鹿をもう越えるのか、亀山って鈴鹿の向こうか、三重県津とかね、この辺まで四日市とかもっと先か、あっちの方もずっと行ってないですからね、結局ね。旅行で行くこともあんまりないんですよ。長距離で自分で運転して、東京大阪間行ったり来たりしてる時に散々下道走ったりしてるんで、も嫌なんですよね、あの辺走るのが。なので
東海地方、伊勢志摩の方に旅行行ったりとか、そういうことはあんまりしないんですよね。あんまりっていうか全くしないんですよ。あの名古屋とかもね、なんか美味しい店があるみたいな、なんかあの味仙とか台湾ラーメン屋さんとかあるんでしょ、有名なやつが。行ってみたいなと思うけども、名古屋の街をね、あのうろうろしたいなと思わないから行かないっていう。ちょっと あんまり合わないんですよ、波長がね。草津まで3キロ、大津まで13キロ、桂川まで29キロです。まあ、広島もねほとんど行かないんですけどね。広島は広島焼きっていうか、あの広島焼きって言ったら怒るんでしょ、ほんで広島の人は。広島の人はなんていうの、お好み焼きって言ってたかな。まあ、我々関西人からしたら広島のお好み焼き、すなわち広島焼き、あれを食べに行きたいですけどね。粉物好きなんでね、あの基本的に大阪人は。あれがうまいんだ、大阪のお好み焼きもうまいけど、あれうまいんだ。あれの美味しい店に行きたいなということで、そのために広島に旅行に行きたいなと思うことはございます。3、4年前かな、これも、愛媛の道後温泉に行って、その帰り道にしまなみ海道を渡りまして、尾道に渡って尾道ラーメンを食べに行ったんですよ。わざわざ行ったんやけども、夕方のもう5時ぐらいにはもう売り切れとか言って、閉店とか言って、お目当てやったね、何やったかな、修楽園やったかな、なんか有名な店があって、あそこのやつを食べる気満々で行ったんですけども、その着いて駐車場を探してるうちに、あの目の前で閉店にされて、すごく残念やった思いがあります。まあ、違う店行きましたけどね。はい、もう道路の解説とか何もしてないですね。とりあえず 463.1km ポスト、まもなく草津ジャンクション。いっぱい看板に書いてますね、これ忙しいですね。草津のパーキングエリア、シャワーのマークありました。コンビニもあるようです。そして左にいたら、あの新名神行ってしまうのかな、ジャンクション、草津ジャンクション。左側行くと、あの名古屋の方に行ってしまいます。新名神、新名神東名阪とかいろいろ書いてますね。はい、右側が名神高速引き続きです。で、刑事バイパス、瀬田東ジャンクションで刑事バイパス行ったのかな、混んでるかな。カーナビ的には刑事バイパス行けみたいなことになってるか。名神走って帰っても面白くないから刑事バイパスで帰ろうかね。え、時は名神で来たんですけど、帰りは多分第二京阪混んでないでしょうみたいな、なんかあの渋滞情報を調べもせずに突っ込むの、なんかちょっと危険な感じしますけれども、注意してください。まあ、刑事バイパスね、混むとしたら、あの宇治のあたりからね、瀬田のあたりまで混むんじゃないかなみたいな。渋滞するリスク非常に高いんですけれども、瀬田東ジャンクションまで2キロ。ちなみにこの左手に見通るのが、草津パーキングエリア。この先合流があります。刑事バイパス左か、ちょっとすごい勢いで来るから左に行かれへんね。もう名刺やめます、集中工事して鬱陶しいのでやめます。バイパスで帰ります。名神高速草津パーキング、右側は上り線ですね。草津パーキング越えたあたり、草津じゃないわ、瀬田東ジャンクション、あと 1.2 キロで瀬田東ジャンクションです。草津のパーキングエリア越えたら瀬田東ジャンクションがありまして、そちらから刑事バイパスの方に向きを左方向です。
高速で変える予定でしたが、九州バイパスをお伝えします。ということで一旦ここで切ろう。まもなくご視聴ありがとうございました。左方向